じゃあ半分4分ぐらい。もういい。これ貨物だ。貨物通過します。どっち？あ、こっち？だってこれ方向ないから、これ貨物が通過する。そう。あるじゃん、方向。書いてあるよ。だけどこれはね、時刻表には載ってなかったから、もうこれそこ貨物だよ。ラッキーすぎるかもしれない。そっちから来る。あっち、あそこの矢印通りみたいな。貨物か普通電車。変な目でね。赤。このファミリー長いのかな。どれも長いよ。どの。落としたい。いやで、